次は冷房を効率よく使う方法を紹介していくよ。まず覚えておきたいのが、エアコンのこまめなオンオフは逆効果ってこと。つい節電しようと思ってちょっと出かけるたびにエアコン切っちゃう人いるよね。うちそれやってるかも。だって消してる間電気使ってないからお得なんじゃないの？気持ちはわかる。でも実は再起動するときに一気に電力を使っちゃうんだよ。それに部屋が一気に暑くなってまた冷やすのに余計なパワーが必要になるんだ。うわ、なんかそれってかえって損してる感じする。でしょ。だから短時間の外出ならエアコンはつけっぱなしの方が効率的。特に外の気温が高い時はその方が消費電力を抑えられることもあるよ。へえ、じゃあちゃんと温度を一定に保つようにした方がいいんだね。もちろん長時間外出するときは切った方がいいけど、そうじゃなければ温度キープして安定稼働を心がけるのがポイントだよ。